はい、タイム数よ、10の涙。一名シャルナーカ、満開連装地区に装置、天に変でる。ナムからリシリチチャビタル、浦島エスコンビチャービー、イカサルブテウニゲーサビラ。ナムからはうちな、大和口で。もうちょっと皆さん前の方に座っていただけると話しやすいんですけど、すみません。大概はお友達知ってる方とか、知らない方もいらっしゃいますけど、今日は本当にありがとうございます。私ここに、今本を並べてもらいましたけど、この基地問題、私が今住んでる名護市の東海岸にこの新しい米軍基地を作るっていう話が持ち上がってから書いた本が今度のこのミルクゆえやがてで5冊目になります。で、実は今まで一度もですね、出版記念会とかなんか催しやったことなくて、今回初めてなんですよ。だからとてもドキドキしてるんですけど、こういう催しをやってくださった塾堂さんに本当に感謝しております。ヘイデービルで、今日は多分書店としてはですね、この本をもちろん本を売るためにこういう企画をなさってると思うんですけど、この今回一番新しく出したミルクややがての前に出してるこの後の4冊ですね。今日お話しするっていうことで、実はこの今まで本っていうのは自分が書いてこう世に出すとやっぱり子供みたいなもので、自分で独り立ちしてあんまり自分でまたじっくり読むっていうことはなかなかないんですけど、今回ちょっともう一度こうパラパラめくりながらいろいろ読んでみました。で、実はこの塾堂さんもこの前の本もここに入れてくださって、でこれをまたぜひ読んでほしいということもありますので、ちょっとこの前の本のですね紹介をまずちょっとやってみたいなと思うんですけど、これが一番最初の「豊かな島に基地はいらない」全部これは、インパクト出版会から出してるんですけど、一作です。休刊したのは一昨年ですよね。一昨年の11月ぐらいで休刊になったんですけど、インパクションっていうこのインパクト出版会から出してる雑誌があって、隔月間の雑誌だったんですけど、そこに私ずっと連載させていただいてたんですね。でこの5冊の本ともそのインパクションの連載を中心にしてまとめたものです。でインパクト出版会の社長の深田さんとは実は東京に私がいた時からの知り合いで、それで私が沖縄に住み始めた時に連載しませんかっていう話があって、それで2ヶ月に1回の雑誌なんですけど、そこに1995年からですから、もう20年ぐらいずっと連載させていただいた。でそれがなかったら多分この本はちょっとできなかったんじゃないかなと思うんですね。でインパクト出版会はその雑誌以外に本も書籍もたくさん出していて、それで実はここ雑誌に書いて原稿料なかったんですけどまとまったら本にして出版してくださるっていうことがあって、ずっと連載を続けてきた。でもやっぱり人間って締め切りがないとなかなか原稿が書かないというのもありますので、そういう意味で書き続けてこられたのはやっぱり連載があったからだなと思ってます。で最初の本、これは、1995年から
2001年までの中身です。で一番最初ですね、この本は1995年の10月にその前の年の9月に小学生の女の子が3人の海兵隊にレイプされるっていう事件があって、それで沖縄の人たちの積もり積もった怒りが爆発して8万5千人、全島で言えば10万人の基地の整理縮小を求める集会っていうのがありました。でその集会のあたりからこの連載が始まってるんですね。でこれに収録してます。で私はその時は実はまだ沖縄市に住んでいて、で佐喜眞美術館というところで働いてました。でその少女暴行事件の後沖縄の人たちの怒りをなだめるためということで日米両政府が世界一危険と言われる普天間基地を返還しますよっていう話があって、ところがそれが単なる返還ではなくて県内のどこかに移転しますよ、それが辺野古あたりっていう話になったんですね。で佐喜眞美術館っていうのは多分ご存知と思うんですけど、普天間基地に隣接して館長の佐喜眞さんが先祖代々の土地をその米軍から返してもらって美術館を建てた。そして沖縄戦の図をそこで皆さんに見てもらおうということで建てた美術館ですけど、そこで働いている時に普天間基地を返すけど辺野古に移設するっていう話が持ち上がったんですね。それで私はその美術館関係の人たちと一緒に辺野古に初めてその時に行きました。でその時に私たちを案内してくださったのが比嘉清純さんっていう辺野古の方で辺野古の命を守る会っていう、住民運動の反対する住民運動の会がありますけど、それを最初に立ち上げた方なんですけど、でその方が私たちを平島っていう辺野古の漁港から船に乗っていく、無人島なんですけどそこに連れて行ってくださいました。そこはとっても綺麗な真っ白い砂があってね、そして特攻艇の戦争の時には特攻艇の出たところでもあるっていう話も聞いたんですけど、でその清純さんがこの砂を手に取ってそこは川も何もない、本当にサンゴのかけらだけでサンゴのが作った真っ白い砂なんですよ。何の水ぶもない。で皆さん私が守りたいのはこれなんですって言ってその白い砂を作って見せてくださった。あれがね本当に忘れられないんですね。でそれから私も何回か辺野古に通ってでいろいろ地元の人のお話も聞きました。でその後名護市民投票っていうのがありましたけど1997年の12月に名護市民が新しい基地を受け入れるかどうかっていう市民投票をやって、でその時に私たちは私はまだその時は中部に住んでましたけど、宜野湾の女性たちと一緒にで宜野湾の女性たちは自分たちがずっと普天間基地に苦しめられてきたけどこれを名護に持っていかせるわけにはいかないと。だから名護市民投票では名護の皆さんはぜひ反対してくださいっていう、それを訴えるために名護に行こうということで私も一緒に行きました。それでそこで名護の今私が住んでいる二見北といいますけど大浦湾沿岸の住民二見というところから北の方に10の小さな集落があるんですけど、そこ二見北10区と呼びますけど、そこそこにヘリ基地いらない二見北10区の会っていうのがあって、それは
その辺野古の命を守る会と、それからもうちょっと北のその二見猪の住民たちが作ってる、その10区の会というのがあって、両方の住民運動団体が協力しながら反対運動をやってきたんですけど、その二見猪10区の会の女性たちのグループをその時ジャンヌ会と呼んでました。ジャンヌ会というのはジャンヌ・ダルクのジャンヌと、それからジュゴンのことを沖縄ではザンとかジャンとか言いますよね。だからジュゴンと、それからそのジャンヌダルクのジャンルをかけてジャンヌ会と呼んでましたけど、そのジャンヌ会の女性たちと宜野湾の私も含めて宜野湾の女性たちと一緒になって、普天間基地はこんなねひどい被害があるからなのに受け入れてはいけないですよ、ぜひ反対してくださいっていうことを言って回るっていうそういう活動をやったんですね。でその時に私もともと沖縄に来る前が奄美大島に住んでたんですけど、でいろんな事情があって沖縄に来たんですが、沖縄に来てすごく最初に住んだのがたまたま仕事の関係とかいろんな事情で中部の沖縄市に最初に住んだんですけど、この、基地の町っていうこともあるんだけど、もう一つは本当に自然がないで、奄美で住んでたところはすごいど田舎でしたので、もう海と山の真ん中にあるようなところに住んでたんですね。ですから建物だらけの中ってものすごく息苦しくてもう耐えられなかったんですね。それでお友達に誘われてやんばるの山を歩くようになったんですけど、でそのやんばるの山を歩きながら本当になんでこんなに山が壊されてるんだろう、すごく素晴らしい山なんだけど一方ではすごく破壊されてる、これがどうしてこんなに破壊されてるんだろうということを考え始めた時にこれは基地と裏表なんだっていうのに気がついたんですね。で沖縄の自然っていうのはものすごく繊細で小さな島ですからすごく多様性に満ちてると言われてるんだけど、多様性に満ちてるっていうことはいろんな種類の生き物たちがいて、でもその一つ一つはこんな小さい島ですからすごく少ないんですよね。だからちょっとした変化でどんどん絶滅していく。でそういう脆弱な島の生態系の中に最初は地上戦でもちろん人間もたくさん殺されましたけど多分生き物たちもたくさん殺されてしまった。それから次には米軍が沖縄を占領して、そしてその米軍基地を作るのでまた破壊された。そして沖縄の人たちがようやく基地のない平和の沖縄になると思って復帰運動をして、そして日本復帰っていうふうになったあと、逆にある意味その米軍のこの戦争の時の鉄の暴風って呼ばれましたくらいひどかったわけですけど、その鉄の暴風よりもっとひどいって言われるようなその自然破壊が復帰後行われてきた。それは平和の沖縄になると思って復帰したのに逆に基地負担はどんどん重くなってもっとひどい兵力状況になっていく。それに対するその不満、そういう不満をお金でなだめるっていうことを日本政府はやったわけですけど、それでどんどんそのお金をつぎ込む。でそれが公共工事、いわゆる公共工事というものに使われて、しかも日本のこの本土の基準基準の工事が行われたためにこの脆弱な島の自然をどんどん破壊していった。そういうもう本当に踏んだり蹴ったりだと私は思ってるんですけど、そういう形でどんどん破壊されていった。やっぱりこれはその基地を置いておく見返りとしてお金がつぎ込まれた、そのお金による、だからまずそういう金銭っていう爆弾っていうような言い方もされるんですけど、でそれで山を歩く中で沖縄の基地問題と、いわゆる環境問題と言われるのは本当に同じものの裏表なんだなっていうのを感じるよ
まあでもその中でも私はずっとその中部に住みながらやんばるに住みたいっていう思いがずっとあって、でその市民投票でタミーホークの人たちと、まあ、知り合う中で、それでまあ、ある人にお家を見つけてもらって、それで市民投票の後にこの今の私が今住んでいるタミーホークに引っ越ししてきたんですね。でそれでこの本は最初はだからまだ私が中部にいる時から書き始めて、98年の3月、ちょうど私の一番、まあ、下の息子が、まだ小学生で、学校が切り替える時がいいだろうと思って、小学校2年生だったんですね。それで3年生に上がる時に引っ越ししてきたんですね。ですから98年の3月の末に引っ越しして、それからそのタミーホーク塾の会の人たちと一緒に活動をするようになりました。で実はその時には市民投票はなので市民の人たちがノーということで意思表示をしたにもかかわらず、当時の市長さんが政府の圧力に負けて市長を受け入れてしまった。でその後にこの市長さんが辞任しましたので、出直し市長選挙ということで1月に市長選が行われて、岸本伊達夫さんっていうもう亡くなりましたけど方が市長になりました。ただこの方はまあ、基地問題についてはもう市民投票で決着ついてるからノーサイドだと、これについては問わないということで市長選やって、そしてしばらくはちょっとあんまり、動きもなかったんですね。ですから、まあ、私は割とのんびりっていうかな、それまでは一応給料もらう、勤めて給料もらう生活だったんですけど、やんばるは本当に仕事がない、特に私が住んでるところは各地で仕事もない、若者が出ていくっていうような地域なんですけど、で生活に対する不安はとてもありました。でそれでもやっぱりやんばるのこの静かなところで小説でも書きたいなという実は思いもあったりして引っ越ししてきたところがもうこの基地問題にどんどん引きずり込まれてというか巻き込まれて今まだ小説書けてないんですけどでただせっかくこういうところに暮らしてるんだからここの地域のことをもっと知りたいなと思って実はその名護市の当時市史編纂室と言ってましたけど、市史編纂室に行って私は今住んでるのはタミーホークの三原ということですが最初に住んだのはその隣の阿武というところでした。で自分の住んでる阿武のことを知りたいんですけどって言って名護市史編纂室に行ったらあなたはそういうのに興味持ってるんだったら調査員やりませんかって声がかかったんですね。そんなことやったことないですけどって言ったらいや民族神の族って書きますけど民族調査っていうのは普通の人の普通の暮らしを調べるんだから普通の人がいいんですよって担当の方が言ったんですよ。ああなるほどと思って、それだったら私にもできるかもな、偉い先生ではない方がいいんだそうです。でそれで私調査をやるよ聞き取り調査をやるようになったんですね。で今もずっといろいろやってますけど、でそれで自分の住んでる地域ですからそこがどういうところなのかっていうことを本当に一人一人聞くと本当に普通のおじいちゃんおばあちゃんです。毎日畑に出たりしてるような普通の人ですけど本当に万感の書物を読むよりもなんか泉のように湧き出るものがあるな。もうだから私はそこで暮らす中でそういういろんな地域の話を昔からの話、自分の小さかった頃の話、戦争の話それからみんなほとんど貧しい地域だから出稼ぎに行ったりしてるんですね。でそういう話いろんな話を聞きながらやっぱり
この地域を守るっていうのはそういうものを守ることなんだなっていうことを本当に毎日毎日発見の連続だったんですね。だから実は私この一番最初の本っていうのは自分ではとても好きなんですよ。とても自分の感覚もまだ若々しいというか初々しいっていうかでだから自分の感じた感動をそのまま書いてるっていうのがあって今でも自分の好きなこの自分の連載何冊か出した中では好きな本ですね。ちょっと長くなっちゃったけどでそれでこれが、ちょうど、2001年までのものです。でこの時には本当にこの塾の会もまだ運動始まったばっかりで女性たちものすごく元気だったんですね。で女たちの東京行動っていうので東京に行って銀座を道巡礼したりそれから毎日市役所に平和のプレゼントっていうのを持って市長にプレゼントを配って届けて基地を呼んでくださいっていうのを本当に80日間毎日土日を除いてやりました。それから那覇までみんなで行進したり地域のおじいおばあも子供も連れてね行進したり名護市役所を平和のハンカチっていうので囲んだりとかいろんな活動をやりました。であと市長のお家の隣の公園でV もやったんですよ。これは市長が基地を受け入れてしまったもんだからきっと首相官邸あたりにV を落としてきたはずねということでこのうがみするおばあも地元の方ですけどお願いしてちょっと市長のお家の隣からちょっとうとうしでうがんやろうということでやったんですね。でも首相官邸あたりに落としてきてしまったみたいなのでちょっとV を拾えなくてこの通じなかったんですけどそういうのもやりました。でここに来ている警察の人がずっとついて回ってきてたんですけどこの警察の方にもご苦労さんって言ってもらえたりしたんですがそういうのをあとハワイにもハワイ沖縄ピースネットワークっていうのがあってそこからお招きを受けて3名とあと私のまだ当時小学生だった子供を学校休ませて連れて行って向こうでこの基地問題を訴えるっていうのもやりました。だからそういういろんなものがこれ詰まってるのでとても自分でも好きなんですけどそれでその後ですねこれが辺野古海の2冊目です。でこれはちょうど、2004年これの一つ今最初の計画は撤去可能な海上ヘリポートって言われてる案だったんですがそれがリーフ上埋め立て案って言ってリーフの上を辺野古のリーフの上を埋め立てて沖縄のグミ共用空港を作るっていうのが前の知事の稲峰圭一さんという人が知事だった時にそういう案になってでそれにを作るためのボーリング調査っていうのがを行われようとしました。実際には結局私たちの抵抗でやれなかったんですけどでそれでそのボーリング調査をやるために作業ヤードっていうのを辺野古の漁港に作るっていうのが最初にあったんですがそれが2004年の4月19日でした。で沖縄のいろんな新聞社とかテレビとかメディアっていうのはそういう情報を私たちに教えてくれるのでそれが聞いてですねみんなで漁港のところに車に分乗して前の晩から泊まってそして朝まだ明け方日がまだ夜が明けない頃その作業車が来たのでみんなで車から出てやめてくださいということで止めたっていうのが4月19日でそれからずっと座り込みを海岸でやってて今もまだ今日も毎日年中無休でやってますけど、もう11年もうやがて12年になりますね。
でその後8月ぐらいまではボーイ局の方が来て工事をやらせてください、やらせるわけにいきませんというやり取りがあって、そして彼らは職員の方々は本当に沖縄戦を体験したおばあから自分はこんなに戦争でこういう目にあったと。で戦後その旦那も亡くして戦後なんとか生きてこられたのはこの海があったからだよって、これは命の恩人だからこれを潰して言うんだったら私は殺してから行きなさいっていうふうにおばがその防衛局の職員に迫ってね、でその職員の方ももう涙を流して何も言えないっていうようなこともありました。でだから8月頃まではそういうやり取りで結局工事はできないままだったんですけど、その年の8月13日に沖縄国際大学にヘリが墜落しましたよね。で私たちはこんなに普天間基地は危険なんだから早く撤去しなさいってこの来た防衛局の人に言ったんですけど、ところがそれを逆に逆手に取って、だから早く普天間基地がこんなに危険なんだから早く辺野古に移さないといけないっていうことで工事を強行しようとしたんですね。それで海のボーリング調査を強行しようとしました。で私たちは最初はカヌーで行って、そしてボーリングするために櫓を立てるんですけど、その櫓ができない櫓を立てるのをさせないということでいろいろ抵抗したんですけど、やっぱり多勢に無勢、私たちは本当に生まれて初めてカヌーを漕ぐとか泳ぐこともできないとかいうような、なぜか女性が多かったんですけどね、ここにいる方もそうですけど、でそんなにして向こうお金いくらでもある、時間もお金もいくらでもあるわけですから、だんだんボーリングの櫓がリーグ内に建てられていく。で櫓が建てられたらもう私たちは今度は船で朝早く作業が始まる前に船で行って櫓の上に座り込みをして作業をやらせないっていうことをやりました。でこれにやっぱり大きかったのは近隣の海地の皆さんが残念ながら名護漁協は辺野古も含めて名護漁協は最初から保証金が欲しくて基地には賛成してたようなんですね。これはとても残念なんですけど、もちろん個々の海地の皆さんはそうでない人もたくさんいたんだけど、漁協としてそういう姿勢でした。だから辺野古の海地の方は主に防衛局に雇われて、いわば作業船として出てる人が多かったんですが、逆に近隣の民衆の方たちが陸の皆さんが海を守ろうということでこんなに頑張ってるのに自分たちが黙ってるわけにいかないということで宜野座とか金とかですね国頭、それから石川あたりから船で駆けつけてくれて、そして櫓の周りを全部漁船で囲んで作業船を近づかせないというようなことをやってくれて本当に心強かったです。でそれで1年間もう本当に夏はものすごく暑いし冬はものすごく寒いしこの海の上っていうのは沖縄は気温はそんなに低くない低くないんだけど、風が島ですからいつも風が吹いてて、大体1メートルの風があると体感温度は1度低く感じるっていうんですね。だから10メートルの風があると10度低く感じるわけだから体感温度すごく低いんですよ。海の上っていうのはもうずっと風が吹いてますから、冬の寒さが一番辛かったですね。特に女性にとってはトイレどうしようかとかっていうのが一番大変だったんですけど、でもその中でも1年間頑張って、そうするとその中で毎日作業員とか防衛局の職員もそれからその作業船を運転している民衆とも毎日顔を突き合わせるんですね。そうするとだんだんお互いに情が移って昨日見えなかったけど風邪ひいたのとかもういろんな、そして本当は自分たちこんな仕事したくないんだよっていう話とか、いろんななんていうかな人間的な交流っていうのが生まれてきて、
そういう意味ではやっぱりみんな同じ人間なんだな、すごく逆にその敵対する立場であればあるほど、そういう人間的な交流がなんか貴重というかな、嬉しかったっていうのもあります。ですからちょうど櫓の立ってるところっていうのはリーフの少し後ろなんですね。で岸の方はまだ沖縄の海ももうやっぱり辺野古の海も陸地からのいろんな土砂が流れ込んだりして一番海岸線の方はそんなに水もきれいじゃないんですけど、リーフの近くまで行くと本当にきれいなんですよ。それでちょっと作業がない時なんかは泳いだりすると魚がいっぱいいるし、サンゴもあるし、本当に夢のように美しい、やっぱり本当にすごく素晴らしい海だなって思ってたんですけど、そういう体験っていうのはある意味すごい辛かったけど貴重な体験だったなっていうふうに思ってます。でそういうのを主にこれに書いてるんですね。でこれは日本ジャーナリスト会議っていうところの平和共同ジャーナリスト基金賞っていうのを毎年やってるんですが、それの奨励賞っていうのをいただきました。でこれもだからある意味そういう本当に攻防の一番激しかった時のことを書いてるので、これが今なんか多分一番売れてるって言ってましたけど、もうほとんど残ってないんだけどでも、荷りをするほどはちょっと、ね、売れるかどうかわからないのでできないですよ。もう早く買わないともうなくなります。でその次がその島の未来。これはこれが島流し部これ辺野古の海ですけど、これも辺野古の海のその櫓を、が立ってる時の写真ですね。でこの3節目はですね、ある意味運動としては割と谷間の時期っていうかな、これの一等最初は2006年1月の名護市長選挙の話から始まってるんですけど、この2006年1月の市長選挙っていうのは私たちにとって私も含めてこの二見北塾の会のメンバーにとっても、それからもっと多くの人たちにとってもそうだったと思うんですけど、すごく辛い選挙だったんですね。っていうのは基地を推し進めようとする側から出てる候補者と、それからそれに反対する側から出てる候補者と、普通は大体1対1になることが多いんだけど、この時には基地を反対する側の人から2人出たんですね。それでこの自分たちの同じ仲間が2つに引き裂かれて、ものすごく辛い選挙だったんですね。で私は自分は辺野古の問題もそうですし、沖縄の基地問題ということで外からたくさんの人たちが来て、いろいろたくさんのものが書かれていると思います。であるいはその客観的な報道って、何が客観的かっていうのはまたいろいろ基準はあると思うんだけど、客観報道と言われるものもあるし、私自身はその客観報道とか、あるいは運動みたいなものをやってると、その運動の大本営発表みたいなものがあるんですよね。例えばいろいろ人間のやることだから、醜さもある、間違いもある、弱さもある、いろんなものがあるけど、やっぱり表に出す時にはその中のきれいなところ、表向きの話しか出せない。それはそういう弱みをいっぱい出すと、そこにつけ込まれて運動がダメになるとか、いろいろ配慮あると思うんですけど、やっぱりこういう表のきれい事ばかりを発表するっていうのは、私はあんまり性に合わなくて、私は自分で感じたまましか書けないので、もちろん書いてはいけないことはある程度わきまえてはいると思うんですけど、主語をやっぱり私というところで、自分という人間を通して、自分の目を通して感じた、考えたものしか書けない
人なので、ずっとそういうことを立てて書いてきてるんですけど、だからこの選挙のことについてももうこれかなり最初50ページぐらい使ってですね、その選挙がどんなにつらかったか、そしてその中でみんながどんなに苦しんだか、私も含めてっていうことをつらつら書いてます。でそれがそれを書いてどうなるっていうのか分かりませんけど、でもやっぱり人間のやることっていうのは失敗を繰り返しながらやっていくので、やっぱり何かの役には立つかな。で例えば自分がそれを読んでいた時にもまたそれを考えるあれになるかなと思って一応正直に書いてます。でこれでもし誰かに何かを言われたらそれはそれで受け止めようと思ったんですけど、別に何もなかったです。多分あまり読まれてないんだろうと思うんですけど、でもだからこのところはこれはだからあんまり売れてないんですけどね、それちょっと運動的にもかなり谷間の時期だったのかなと思いますね。で次のこの今の新しいものの前の名護の選択っていうのは、これはちょうど名護の選択っていうタイトルのようにこれは、オーラウンの青サンゴの写真ですけど、今の名護市長稲峰進さんが最初に誕生するまでのことを、書いてますね。ですからこれは2008年から2010年稲峰市長が誕生した頃までのことを書いてるんですね。でこの間っていうのは県議選で知事は中山さんだったんだけど、県議選で与野党逆転して、野党の、中山さんの野党が増える基地に反対するような議員さんが増えるっていう時期でとても大きなまた、転換期になってきたと思います。で2009年6月には民主党政権ができて、で鳩山首相が、政定でも県外に普天間基地を持っていくよっていう話をして、私たちすごい喜びました。で喜んだんだけど、なんか政権取った途端になんとなくの様子がおかしくなって、結局辺野古に戻ってくるっていうのがあったんですけど、でもやっぱりあの時にもしかしたら今まで私たち長いこと基地に反対する細々と住民運動をやってきながら、本当にいくら反対しても自分たちのこの上げた声がなんかどっかで消えてしまう、なんかどこにも届いてないっていうような虚しさとか、それから私たちの深見北は当初は区長さんたちを先頭にしてみんなが反対に立ち上がったんだけど、それをなんとか潰そうということでいろんな形のいわゆる飴と餅っていうことでいろんな攻撃があったんですね。それでやっぱりお金の力ってすごい大きいなと思うんだけど、公民館が防衛省予算でどんどん新しいのができたり、実は消防署も診療所も私たちのところはみんな 90% 防衛省予算なんですよ。で学校の体育館もうちの息子が中学校に入った時に中学校が新しい体育館ができたんですけど、それがなんと90% 防衛省予算でできてるんですね。でおかしいじゃないか、学校は文科省予算で作るのが当たり前だろう、で診療所は厚労省予算で作るのは当たり前だろうと思うんですけど、なぜか私たちの地域は全て防衛省予算で作られてる。で防衛省に頼めば何でもやってもらえるみたいな錯覚が起こって、それで区長さんたちが防衛省にあそこの橋を直してくれとかね、あそこの道を直してくれとかっていう要求を持っていく。そして行ったらお前たち自分の足で立てと言われて恥ずかしい思いをして帰ってくるっていうような屈辱的なこともあったりしたんですけど、そういうふうに地域がどんどん歪められていくっていう、そういう本当にすごく辛い一時期がありました。でもう基地問題を話しすること自体がタブーになって、なかなか話もできない。でそれがやっぱり変わってきたっていうのがこの稲峰市長の誕生だったんですね。で
これはやっぱり私たちが細々ながらでも食いしばって本当に私よそ者だからやっぱりよそから来た人間があまりこうべしゃり出ると逆に良くないんじゃないかなと思ってすごく悩んだ時期もあったんですけど、でも自分はここにここが好きで住んでて、そしてここがやっぱり基地ができて自然が破壊されたり暮らしが破壊されたり、そして子どもたちが希望を持って生きられないような地域になるのは嫌だっていうことがあるので、別に誰のためっていうことではなくて自分のためにやっぱり続けていこうって思い直してやってきたんですけど、でそういう中でやっぱりなかなかもう物事が進展しないっていうので多分政府も焦ってきてはいたと思うんですけど、でもその中でみんなが基地を作らすためにいっぱいいろんな形でお金が吸い込まれて新しい建物もできたし公民館も新しくなったしいろいろできたけど、でもはてと考えて自分たちの暮らしが豊かになったのか、子どもたちの未来が明るくなったのか、いろいろ考えたらやっぱりおかしいぞってみんな思い始めたんですね。やっぱり基地絡みのお金では決してその地域が豊かにならないし自分たちも幸せになれない。でお金によって人の心がズタズタに引き裂かれたり人間関係が壊されたりしていくわけだから、そういうのももう嫌気がさしたで、やっぱりもう一回足元を見つめ直そうということでみんなで考え始めて、それで今の市長が新しい姿勢が生まれるということにつながっていったと思います。で私は人間のやることですからいろいろ不満もありますけど、でも私はやっぱりこの今の稲峰市長にとても感謝しているのは彼は私が今住んでる三原というところの出身なんですね。でやっぱり大浦湾の恩恵を受けて自分は育ってきたっていつもおっしゃるんですけど、でやっぱりだから思いがとてもあって、そしてこの基地は絶対作らせないということを堅持してますけど、でみんな地域の人たち基地には反対です。でもし作られたらという不安もいっぱい持ってて、だからだけどそれをなかなか表に出して言えないと。でも自分たちの地域のオラガ村から出た候補者がはっきりね基地反対って言ってるんだから自分たちも言っていいんだっていうことをみんなが思い始めた。それでみんなが堂々と言うようになった。つまり地域が今までこの同じ地じゃないけど教えらっていたのがやっぱりそうではないんだっていうことでやっぱり誇りを取り戻したと思うんですね。で最初はもちろんみんな反対の手を挙げたけど、それがだんだんこの教えらってきた時で、それがやっぱりこの市長選を通して地域が誇りを取り戻したっていうのが私はとても大きかったと思います。そういう意味ではすごい感謝してるんですけど、で、そういう流れでこの稲峰市政第1期の稲峰市政が誕生するまでをこの前の方は書いてます。で最後に市長の当選インタビューも一応しまして載せたんですけど、そして今度のやっともう時間なくなってきてるけどやっと新しい本に来てるんだけどこれは本当にですねもう激動のちょうどこの稲峰市政が誕生したのが、2010年の、1月の選挙ですけど、その後から、去年の夏ぐらいまで、10月15日発行なのでその1ヶ月ぐらい前までのことを後書きも含めると書いてます。本当に激動の5年間だったと思うんです。でこれはインパクションの連載はですね本当に良かったのは何にも規制がなかったんですよ。であれを書いてはいけないこれを書いたらいけないというのもないし、あんなふうに書けこんなふうに書けっていうのもないし、しかもなんていうかな分量も書きたいだけ書いたら載せてくれるという非常にありがたい雑誌だったんですけど、それで
この時期っていうのはもういろんなことがありすぎて、2ヶ月にいっぺんだから2ヶ月間もういろんなことがたまるんですよ。でどんどん毎回原稿が長くなって、今回載せてもらえないかなと恐る恐る出したで載せてくれたとかいうことで、それで実は他のことも私はあまり基地問題だけ書くっていうのは嫌だし、自分の暮らしのこととか、それから自然のこととか、ここにいる鈴木正和と一緒にジゴンの生きられる環境を保全しようということで調査チーム残っていうのも関わったりいろいろしてるし、いろんなことやってるので、そういうことも書いてはいたんですけど、とにかくこれを一冊にまとめるためには無基地問題だけに絞ろうということで、他は全部カットしたんですけどね。でこの間っていうのはもう選挙で本当に選挙は私大嫌いでですね、この基地問題に関わるまでは選挙って言ったらもう避けて通る人だったんですけど、いくら住民運動で頑張っても本当に選挙で選ばれた市長の一言で全部ひっくり返されてしまうということを体験してから、いやこれはやっぱり選挙に関わらないとダメだっていうことで、それから選挙に関わらざるを得なくなってるんですね。だから選挙のことが沖縄の選挙っていうのはみんなそういうものと深く結びついてるので、嫌でも関わらざるを得ない。関わるといろんなことがやっぱり感じたり見えたりするので、それも書いたりはしてるんですけど、本当選挙に関わらなく早くなりたいですけどね。だからここら本当にもう字も小さいし中身もいっぱい詰まって、多分2冊か3冊分ぐらいのものが凝縮されてると思います。でやっぱり名護市長が稲峰市政が生まれて、その後市長もいつも言ってますけど名護からの流れがやっぱり沖縄を今はオール沖縄っていうふうに言われてるこの辺野古の基地には県民みんな反対だよっていうそういう流れを作ってきたのはやっぱり名護がしっかりその流れを作ったからだということでいつも市長言ってますけど、でそれがその名護からの流れがこれがどんどんいわゆる憲白書って言われてる尾長さんが市長時代に中心になって日本政府に全部沖縄を引き連れていったっていうそういうところから今に至ってるんですけど、どういうふうにしてこの流れがどんどん大きくなって本流となって今生きてるのかっていうのが多分一応分かる本になってると思います。時間がで私本当はあまりもう基地問題早く卒業したいなと思ってはいるんだけど、実際にはですね、実は毎日朝5時半に起きてゲート前に行って、そして機動隊にごぼう抜きされて、でそれからまた仕事に今実は名護市の戦争編っていうのを今名護市が出そうとしてるんですけど、それの編集作業を頼まれてまた名護市の役所に教育委員会に通ってるんですが、ごぼう抜きされた後は仕事に行くみたいな生活をなんでこんな生活を送らなきゃいけないんだろうと思いつつ、やらざるを得なくてやってるんですけど、ただ今毎日機動隊のお兄ちゃんたちと顔を合わせてですねで11年前の今から考えたら牧歌的なある意味人間的な交流ができた時期と、今は本当に政府の方が学んでそういう人間的な触れ合いをさせないような形で対処してきてるっていうのがあって、海でも海中の皆さんは高いお金でボイ局を雇ってるんですけど、その抗議する市民とは触れ合わないような遠くの方の監視船という形で雇って、直接には海上保安庁を全幅動員してきて、そして暴力的に抗議する人排除するみたいなことをやってるんですけど、機動隊ももう県警だけではちょっと
県警の皆さんやっぱり嫌みたいなんですね。だから警視庁、東京から警視庁の機動隊を連れてきて、でカノチャリゾートに泊まって、そこから毎日ご出勤になるんですけど、でただやっぱりこのお兄ちゃんたちも毎日顔を合わせてると、昨日もあったねっていう感じで、だんだんやっぱりお互いに情が移るじゃないですか。やっぱり人間なんだなって思うんですね。で特にアルソックっていう警備会社の人たちが毎日そこに立ってるんですけど、彼らは、機動隊の人たちやっぱり上から命令されて私たちを暴力的に排除しないといけないっていう立場だから、あれですけど、このアルソックの警備会社の人たちがずっと立ってるだけなんですよ。で立っていてこっちの方で集会をして、みんながいろんな話をして歌も歌ったり踊りも踊ったりするの毎日見ているわけだから、多分ね顔には出さないけど、時々顔に出す人もいますけど、なんかいろいろ感じたり通じたりしてるところもあるかなっていうふうに思うんです。だから私たちは力では絶対にこう権力を持ってる人たちには勝てないけど、そういう人間力みたいなのでこうじわじわとこの機動隊とか警備会社とかの人たちにもこの心を通じ合わせていけたらいいなと、これは甘い考えかもしれないけど思ったりしてます。でそういうのがやっぱり宝だと思うんですね。でやっぱりでこういろいろずっとやってきて、今特にこの現場がっていうかな暴力的なシーンがあったり、逮捕者が出たり怪我人が出たりっていう辛い時はもういっぱいあるんですけど、そうするとなんかこう目先の現象的なところでなんか自分の気持ちが引きずられそうになるんだけど、そういう時にはやっぱり私たちが私たちっていうか私がこの基地に反対したりこういうことをやってる原点は何なんだろうって考えるようにしてます。でそうするとやっぱり本当に自然と平和、この2つに尽きるなって思うんですね。で自然っていうのは私たちも自然の一部だし、だから私は自然保護っていう言葉は嫌いなんですけど、自分たちが自然に保護されてるんであって、人間がこう自然を保護するっていうのはとてもおこがましいと思ってるのであまり使いたくない言葉なんだけど、でもやっぱりもう本当にこの小さな島の大切な自然がこうずっと太古の昔からこの島の人たちを生かしてきて、そして私たちを生かしてくれてる。でこれを私たちが自分たちの時代で壊してしまえば本当に未来の世代に申し訳ない、未来の世代にとっても自然は生きる基盤なわけですから、それを私たちが壊す権利はないと思うんですね。だからやっぱりそれは未来世代に対する責任として、これは守るっていうほどはできないけども、これ以上壊すっていうことはしてはいけないっていうふうに思ってます。でだから自然自分を守るっていう、ことにも関わっているんですけど、それは自分を守るということではなくて自分の生きられる環境は私たち人間にとっても、生きやすい環境だし、自分が生きられないような環境は私たち人間にとってもとても生きにくい環境だろう。だから結局自分自身を守るために私はそこに関わってるんだと思ってるんですね。でもう一つ平和っていうのはやっぱり私もこの沖縄の戦争っていうのはもちろん知らないんですけど、でもこの今聞き取り体験者が聞き取りする中で、あるいは体験した方の手記を読む中でどういうものであったかっていうのは本当に感じるし、でその体験されたおじいおばあたちがもう二度とあんな悲惨を子や孫たちに味わわせたくないっていうその思いがやっぱり彼らを突き動かしてるんだなっていうのがよくわかりますし、なんかそういう思いをやっぱり体験してない次の世代がしっかりと引き継いで次の世代にやっぱりまたつないでいかないといけないんだろうなって思うんですね。だからやっぱりこの自然と平和っていうのが2つの柱で
辺野古のおばあたちの話すると、この2つの柱が彼女たちを支えてるし、また動かしてるんだなっていうのをいつも感じるんですけど、それをまた私たちがまた受け取って次の世代につないでいかないといけないんじゃないかなっていうふうに思ってます。で、この心の問題もやっぱりその戦争の話を聞くと、いかにその戦争っていう事態が人の自然も壊すけど人の心もどれだけ壊したか。今でもPTSD 沖縄戦のことが記事になって、まだっていうか、その時間が経てば経つほど余計それが起こってくるっていうのを精神的なお医者さんとか学者の先生もおっしゃってますけど、本当にこの心の傷っていうのは、自然はもう一度また木が生えてきたりするけど、人の心っていうのはなかなか壊されたら、一度壊されたら治らないっていうのもありますので、やっぱり絶対にやっぱ戦争っていうのはやってはいけないなっていう思いをお話を聞くたびに痛感するんですね。でだから私今ちょっと宜野湾市長選挙も厳しい結果になったりいろいろして、そして多分明日あたり、もう明日から2月なので、明日あたりからまたいろいろ政府の方が強硬なことをやってくるんじゃないかなっていう不安もあるんですけど、でも今自分たちが本当にこの最初に書いた頃はまだまだ小さな流れだったんだけど、今は本当にこの現場にも日本全国、それから世界中から取材もあるし、応援にも来てくださるし、発信もしてくださるということで、本当に世界とつながってるんだなっていうのを感じるんですね。だから私たちはもう本当に地べたを這いずるような時期もあったけど、今は自分たち自体が一人一人がやっぱりこの歴史を動かしている一つなんだなっていうことを感じることができるっていう意味では幸せかなっていうのも思うんですね。だからこれからどうなるかっていうのは分かりませんし、でもそういうこれまでのこのご冊の中に書いたような思いをきちんとやっぱりもう一度捉え直して、これからも頑張っていきたいなっていうふうに思ってます。でまだ次は本を出せるかどうかはわからないし、私はもう基地問題はもうこれで大体卒業して、またもっと別のことを書きたいなと思ったりしてるんですね。で時間大丈夫かな、もう1時間経ったみたいです。でやっぱり私は、そんなに書くっていうことについて子供の頃から、ちっちゃい頃から作文大好きだったんですね。でも文章がうまいって褒められたこと一度もないんだけど、分かりやすい文章ですって褒められたことが何回もあります。なので私はいつも褒められた時には大体分かりやすいっていうふうに褒めてもらえるんですけど、でもそれってやっぱり割と貴重なことだな。で世の中にはすごくいい中身なんだけど、ものすごく難しくて読んでも意味がわからないっていう文章結構あるんですよね。でせっかくの中身が伝わらないっていうともったいないので、分かりやすいって言われるのはいいのかなって自画自賛してるんですけど、で自分がそのものを書く人でよかったなって思ったことがこれまで何回かあります。それはやっぱり書くことによってものすごく辛い体験をした時に別に人に読まそうとかっていうことじゃないけど、その書くことによってやっぱり乗り越えられてきたっていう体験が何回かあります。離婚した時とかですね、恋人が死んだ時とかですね、いろいろあったんですけど、そういうのをやっぱり書くことによって乗り越えられたっていうことで、もしそこで書かなかったらちょっと私おかしくなってたんじゃないかっていうところもあるので、そういう意味では書くことができてよかったなっていうふうに思ってます。
だからこれからもずっと書き続けていきたいんだけど、何を書くかはもうちょっと基地音霊とか運動とかっていうのはちょっと飽き飽きしてるところがあるんで、もうちょっと別なところを、本当は小説書きたいなとずっと思いながらしてないでいるんですが、ということでぜひ塾堂さんがせっかくですね前のものからここに入れてくださいましたので、よろしかったら買い求めていただけるとありがたいです。一応1時間ということなので、これで終わりたいと思います。すいません、いさないお話で申し訳ありませんでした。